この中でやってる、例えば医療関係者の方どれぐらいいらっしゃいますか。じゃあなんか、なんていうんですかね、まあ、機械学習系っていうんですか、機械学習屋みたいな、そういう感じの人ってどれぐらいいますか。めっちゃ多い。7、3ぐらいですね。そのまあ、すみません、囲いが分かんないんですけど、その他、なんかこう、興味でさ。あ、OK です、もう。はい。はい、じゃあよろしくお願いします。ライフサイエンスを囲む AI の周辺技術とその取り組みっていうタイトルなんですけど、いろいろ調べて、ちょっと僕いろいろ焦点を絞りまして、一応ヘルスケアに関するその AI ベンチャーの、まあ、いくつかをピックアップしてその取り組みについて紹介したいなと思ってます。で、さっき申し上げたんですけど、私自身は全くライフサイエンス、まあ、あるいはもう今日は、まあ、いろいろ話したいヘルスケアっていうのに関しては全く知識がないです。もともと数学科の解析学を出まして、で、まあ、大学院からディープラーニングの数理に関して研究をしていました。で、ちょっと10年後になってるんですけど、クロスコンバースインテリジェンスのところで今研究にやってます。で、まあ、ここはディープラーニングについてデータ解析をするベンチャーなんですけど、で今博士課程とそして全農アーキテクチャの課程の解析で社会人支部の代表をしてます。松尾君が紹介してくれたんですけど、まあ、少しちょっと自信を持って聞けば、全然アーキテクチャ若手の方知らない人っていますか。素晴らしい。今一番後ろに代表がいるんですけど、すごい嬉しそうにしてます。まあ、で株式会社クロスコンバースインテリジェンスのところでやってるのは、主なやることって、ね、製造業系のニーズに応える案件も多いです。ディープラーニングを使って、まあ、例えばなんかその製造業のなんかこう悩みを解決するとか、まあ、そういうケースが多いんですけど、私が基本的にやってるのは研究員って立場なんですが、まあ、ソリューションのためになんかこうディープラーニングに関係するものとか、あるいは機械学習のモデルとかいろいろやるんですけど、大量に論文を読ん で使えそうなら即まとめて社内で共有したりとか、まあ、自分も実装してアイディアをこう、まあ、なんか社内に共有する形とか、まあ、実際にお客さんの前でも実装して結果を出したりとかします。でなんかベンチャーなんか日本海の100社とかいうのに掲載させてもらったりとか、まあ、これ私と全農アーキテクチャの、まあ、代表と副代表3人で出たんですけど、まあ、人工知能学会の奨励賞を受賞したりとか、まあ、アカデミックとその何ですかね、ビジネスの間を、まあ、自分の中では行き来してます。で全農アーキテクチャ若手の会っていうのは基本的にはその中脳とか人工知能とか、まあ、それらについてこう興味がある方であれば基本的に参加いただけるコミュニティ でよくやってる勉強会は松尾君も紹介してくれたんですけど、まあ、ニコ生ってニコニコ生放送で90分くらいなんかこう真面目に一つのテーマに沿ってずっと話すみたいな、でそこで基本的に学生がいるんですけど、で真ん中にあるのが今日やってるようなカジュアルトークっていうもので、まあ、特定のテーマに対して、まあ、カジュアルに喋るっていうやつです。で一番右にあるのはデータ解析クラブといって、まあ、最近はちょっとできてないんですけど、まあ、基本的にはなんかカグルって呼ばれているデータコンペの、まあ、データセットを使って解析をするとか、そういったところをまあ、勉強会の一環として活動したりしてます。で興味があればいつでもご参加くださいということで、まあ、Facebook のページとかもありますので、まあ、よかったら参加してください。でこのカジュアルトークって呼ばれているものっていろいろやってきたんですけど、まあ、ちょっと身に覚えてごめんなさい。カジュアルトークっていう名前をしてる割にはなんか前々回とか助教を呼んじゃったりしてですね、結構マジ、まあ、かなりレベルの高いもの人を呼んで、まあ、なんかYouTube での動画配信したりするんですけど、カジュアルトークだと思ったらガチすぎてビビったとかですね、まあ、これ僕が書いたんですけどでカジュアルなですねタイトルとかいっぱいあるんです、まあ、セキュリティと AI とか最後にヘビーバトルと AI とかですね、なんかいろいろカジュアルな話題に関していろいろ喋ってくれてるんですけど、今日なんかこの後に喋る島田君ってやつは毎回ですね、結構厳しいというか、なんか一部の人にか分かんないようなことがカジュアルなトークで話してしまうっていうこともあったりしてですね、今カジュアルトークっていうレベルが結構ブレブレになってるんですね。でこれ全然アーキテクチャ、全まあ全然アーキテクチャの中での話題なんで、まあ悩みの一つなんですけど、正直言うとこれからすごい人しか登壇しなくなっちゃうのは困るので、まあ今日のカジュアルトークからなんですけど、僕のまあ橋下さんも含めてカジュアルな状態っていうのを復活させたいっていう意味では、なんか今日話聞いてもらってなんかいろいろ喋りたいことあるんだ、本当はなんかこう会社の中で話せないけど、このまあ日頃の分話したいとか、とあるなんか会話に物を申したいとか、今回は僕はそういう意味で物を申していくんですけど、結婚式のスピーチの練習がしたいとか、そういう感じを募集してますので、なんか例えば僕とか、まあ、全農アーキテクチャの若手の会に対してまあ連絡をしていただければ大丈夫です。あるいはこの人に喋ってほしいみたいな推薦も可能です。
まあ、こんなところで、まあ、大まかな自己紹介が終わったところなんですけど、まあ、ディターニングってなんか結構いろいろやったりするんですが、なんか僕の画像を入れたりすると、なんか 99.66% で、なんかオートメティッドテラーマシンとか ATM とか出たりして、まあ、結構画像認識って呼ばれてるものって、なんかこう、使えたり使えなかったりっていうケースがある。で、なんか、LPixel がさっき紹介してくれた中では、なんか画像解析の技術っていうのは、まあ、ディープラーニングの CNN って呼ばれてるのが出てたりはしましたけど、ああいうのを使うところでも、なんかこう、表示する条件が悪かったら、こういう結果が出ちゃったりするんですね。で、僕は思うに、なんか単にディープラーニング使ってますってだけだと、こういう結果がよく出るから、まあなんか、結構、よくできるって言われるのが結構勘違いかなと思ってるんですけど、もう一つなんか最近思うことがあって、まあ、人工知能の分野って研究するのすごい好きなんですけど、産品の人工知能って言葉がとても嫌いなんですね。なんかこう人工知能が最適な仕事を選んでくれる転職サイトみたいなのがあったりして、僕はこれ使ってみたんですけど、なんかこれね、まあ、怪しいんですけど、ね、まあ、スキルセットを最初に入れろって言われるんで、正直に現状できることを入れるわけですよ。Java とか Python とか Linux とか C++ とか Haskell 使いますとか、なんかこうスキルセット書いていて、で、その次になんかこう、いきなりこんなの出てきちゃうんですけど、自己紹介教えてくださいとか言って、これを当てるんじゃないのかと思ったんですけど、まあ僕、エンジニアもう嫌なんで、ここにチェック入れなくて、で、なんか、次のページ、まあ、こう、シェフになってみたいなところで、なんか、スキルが使えるシェフとかですね、そういうのを、ちょっとまあ、記入して出してみたりすると、当初一部のなんか情報システム、で外食企業の情報システム部分が出てきたりして、シェフっていう夢が叶わないみたいな。僕の希望ってどこに行ったんだろうな、みたいな。で、ここで思うのは、まあ、ちょっと真面目な話すると、人工知能で世の中は何を良くしようとしているのみたいなのが、よく見えない企業って最近増えたなっていう気がしていて、まあ、僕の中では僕の会社って製造業のシフトをしていて、製造業でまあ頑張っている人たちが幸せになるようなものを作れればいいっていうふうに考えてるんですけど、この人たちがやってることって、本当に幸せな転職を目指せるのかなみたいなことをちょっと思ったりするわけです。まあ、このサイトを悪く言うわけじゃなくて、はっきり言うと、過去の、まあ、これ、やってることって、過去の診断を受診した方々の診断結果をもとに、あなたの適職を判定しますって言っていて、過去の人間の例を集めて、量産するお仕事と考えていけば、それを必要としている会社って、なんか転職のところ以外にいっぱいあったはずですよね。さっきのエンフィクションなんかまさにそうですよ。使いどころを変えていけば、こういうプアな結果を出さずに、もっといい結果を出せるような、結果を生むような、まあ、そういうなんか会社の仕組みってもっとできるはずなのに、人工知能っていうのを使うだけっていう形で、なんか笑い物になっちゃうような結果を出しちゃうようなところもあったりするわけです。で、人工知能って言って、最近なんか話題にはなっているものの、そういうふうになんか条件をまあ決まったら、その条件に対してこういうもの、こういうものみたいに分けていくものって、なんか30年前にもエキスパートシステムって呼ばれてるものがそもそもあって、で、その時になんかデータ数とか、まあそういういろんなマシンパワーとか、いろんな問題あったりはしたんですけど、まあ、マシンパワーは厳密に問題じゃなかったんですが、やってることってあんまりディープ使ってるからとは変わらないよねっていう気はしている。まあ実際ベースメーカーなんて実際そうでしたよね。エキスパートシステムに近いようなもので、まあ人工知能とは言わないですよ、これは。ただ、敷地処理って呼ばれてるものを使っていて、まあ特定のなんか、ヒッパーがあれば、なんかペーシングをして正常に戻すとかっていうのは、はっきり言って敷地処理に近いものをやってるわけですよね。特定の条件が満たされたら、こういう特定のことを ICD がやって、で正常の脈拍に戻すとか。で、これはまあ、いわゆるその敷地処理みたいなものなんですけど、結構前からもともとあるわけです。で、そういうなんか昔のシステムに比べてくると、使えるデータが増えていって、なんか精度の高いシステムっていうのを使えるようになったと。あるいはリッチなモデルが使える、マシンパワーが大きいんで、まあ、近似能力が高いのモデルが使えるから、まあ、なんか画像解析とか画像認識とかでも、サイズの大きいデータも使えるし、まあ、大量の画像を入れられると。だから今までのなんかこう、エキスパートシステムみたいなルールベースな考え方から、ルールそのものっていうのをモデルが設計する考え方にシフトするっていう意味では、なんかディープラーニング系が流行ってるのかなとは思うんですけど、まあ、単には、最近の流行りっていうか、企業がやってる取り組みっていうのは、そのエキスパートシステムをこういうふうになんかこう、モデルの自動化に変えていったっていうだけではあるんですね。で、がんの発見に関してっていうのは、もう知ってる通りで、NTIC って呼ばれてる会社っていうのは、もう人並みがそれ以上の精度で肺がんっていうのを発見するものを作ったりしてるわけですよね。まあ実際そうすると、まあ得意なものっていうのは、機械学習で出てきたりしてるわけです。で、IBM のワトソンしかりですけど、まあ、ちょっとヘルスケアの方に話を戻していけば、医師のサポートって面ではもう十分な成果出てますよねっていう意味はありますね。まあ、例えばこれ、機械学習の手法で言えば、マトリックスコンフュージョンだし、まあ、こっちの方はなんか分離していて、なんかこの状態はイエスですかノーですか、この後はイエスですかノーですかみたいな、まあ、アンケートみたいな枝分かれをしていくだけで、ある程度違和感なく結果を受け入れやすいような、まあ、サポートする結果って出せるわけです。疑いあり疑いなしみたいな。なんかこの症例として、例えばだからまあ、この中ではこう、ペイシャントの
7番目とかがあのペイシャントの1番目だから患者の7番目が患者の1番目と似てたら、まあ、同じ病気かもしれないみたいな診断っていうのはこれあの行列だけでも出せるわけですよね。でなんかそれ以外にも出てきたのが最近だとその C のモデルが流行ってるのかなって気はするんですけど、なんかニューラルネットワークを使っていって、まあ、1つ の結果を出すとか、あとこれあの D っていうのは、まあ、ニアリスト系ネイバーフッドって言われてると思うんですけど、軽ニアリストネイバーフッドまあ、でそれはあの、まあ、近傍の距離を出すみたいなことをやったりしてるんですけど、今までの機械学習の手法である程度もうあの患者の情報さえちゃんと取れていれば、まあ、医師のサポートってもう結構十分にできるはずなんですね、まあ、決定っていうところから言うと結構難しいっていうのはあるんですけど、もう十分にできるはずだと。でそこまでだったら、まあ、多分エルピクセルさんがやってるように医師の実際の現場でやってるようなことっていうのをデータとしてもらって解析していけば多分いい結果を埋めるし、それに向けたモデルっていうのを作るようなノウハウにたまった社員ができればその会社はうまくいくって思うんですけど、僕もうちょっと思ってるのは、まあ、それって多分データがあったらそのデータをもらって解析してるだけっていう感じなんで、まあ、あの機械学習やってるの結構多かったんでその人たちにもうちょっと考えてほしいなって思うことがあるんですけど、これ実際に医療データがあるから解析ができるとは言いつつ、医療データそのものを作ろうと思う機械学習やっていないかなみたいなところをちょっと気になってます。っていうのは例えば医者にかからないと結局のところ画像なんか取れないわけだし、医者にかからないと分かんないだろうっていう結果が出るわけですよね。だから診断が正しいって言われても実際診断が正しかったら手遅れみたいなケースがあるわけです。じゃあ事前に知る方が必要ですよね。でじゃあ医者に行く習慣つけて検査して定期的に受けましょうって言われて、まあ、僕の中では耳が痛いんですよ。最近歯医者すら言ってないんですよね。歯ってなんか検診するのすごく大事って言われるけど僕ら時間も取れないって結構多いで、医者にかかる前に情報を知れればいいっていう考え方があるわけですから、まあ、それに対して機械学習やっていうのは、まあ、今日特に機械学習に対して話したいんですけど、新しい知識の発見に持って、まあ、もっと解析技術を使おうっていう心意気を持ってほしいなっていう。だからデータがあるからできるとかデータがないからできないみたいなことをよく言われるんですけど、データを作ろうと思うような意気込みはもうちょっとないのかなっていう気がしてるというのが、まあ、今回のそのヘルスケアとか、まあ、含めていう僕の主張です。ディープラーニングも含めてなんですけど、まあ、実際のところ機械学習手法ってそのデータに対してすごくハングリーな状態ですよね。まあ、画像認識するって言われたらなんかこうハンドアノテートされた、まあ、103万枚以上の画像が必要だったりとか、まあ、医療データって病院にあったりして、まあ、あの、なんですか、いろいろいっぱいあるっていうのはいっぱいあるんですけど、結局のところ、その医療画像データを用意できる資本のある会社っていうのが、まあ、強くなっちゃうというか、まあ、病院にいろいろお金入れて依頼できるような会社が強くなっちゃうみたいな仕組みがあって、まあ、実際、Google とかがそういうのをなんか軒並みもういろんな画像を集めちゃったりしてるんですけど、それだったら、戦えるフィールドってどこにあるのっていうと、未然に病気を知る手がかりをどうやって集めるかっていうところだとは思ってます。まあ、これはあのとても簡単じゃないことっていうのが分かるんですけど、あの機械学習がやることっていうのはデータをもらったらそのデータから結果につなぐまでのモデルを設定する人っていうのはほとんどです。だけどこれから機械学習やってほしいっていうのは機械学習やとか、まあ、そのデータに関するドメインも必要っていうか、まあ、例えばそのライフログで考えたりとか、まあ、医療画像解析で考えるなら、さっきのエルピクセルさんがとてもいい例で、もう画像解析してるうちに結構なんか判別できるようになっちゃったみたいなことを言ってたんですけど、機械学習に多分今後必要だと思ってるのは、多分双方のドメインがいるんだろうなと思ってます。単にいろんなデータに俺がいろんな手法を使えるようじゃなくて、モデルとデータをつなぐその中間の役割っていうのをもっと重要視してほしい。だからこの特定のカテゴリーに対してちゃんとなんかいいデータをもらったら、それをまあデータの中身も理解してモデルをしっかり組める人っていうのが必要になってくるんじゃないかなと僕は思ってますね。んでヘルスケアに関してちょっとだけ話を戻すと、そういう意味では、まあ、僕の中では病気っていうのを実際に医療画像をもらって診断するっていうケースは、まあ、なんか結構いろんなところがもうやっていて、まあ、他にできるところっていろいろどんなのかなと思っていたんで、その時になんかこう数年で盛んだったのがセンシングって呼ばれてる考え方ですね。で、まあ、特に系列的なデータっていうのが非常に重要なんじゃないかって言われています。でこの系列的なデータってどういうことかっていうと、その医者にかかってるかかってないにかかわらず、日常的に例えば心拍数がなんかずっと測られてるとか、なんか温度が、まあ、あの体温もずっと測ってるとか、そういうデータって医者にかかる前に持ってると結構重要だよねっていうところです。
だから、まあ、こういう病気の兆候っていうのは、例えば医者にかかるとその場の診断で、まあ、結果として出されるんですけど、その前に1週間前とか2週間前ぐらいになんか、まあ、体温が上がる傾向があったとかなかったとか、そういうのがつかめてるかどうかで、なんか病気の早期発見ってだいぶ変わるはずなんですよ。だから多分ここ数年変わってくるのは、まあ、ウェアラブルデバイスって呼ばれてるんですけど、アプローチで心拍数とか測れたりするようになってきてはいるので、まあ、非常にその生活の上で医療に必要なデータっていうのが系列的に、まあ、取れるようになってくるんじゃないかなと思ってます。で、ヘルスケアやってるベンチャーっていうのをいくつか紹介しようと思ったら、いくつかどころか、なんか CD インサイツ見てみると、なんか115とか注目する115って書いてあって、注目するもの以外だと何百もあったりするんですね。で、その中で僕はまあ今回ちょっと注目したいのは、さっき言ってたウェアラブルデバイスに含めてなんですけど、ライフスタイルをマネジメントするとかモニタリングするっていう系統の、まあ、ヘルスケアを目指しているベンチャーに関して取り組みをちょっと紹介したいのと、そこからちょっとインスピレーションを得てほしいなっていうのが一つあります。例えばベルモって呼ばれてる会社なんですけど、これ読みは正式には分からないです。健康に関する指導もしつつ、例えばなんか1日どれぐらいの時間ランニングをしなさいとかですね、まあまあ、なんか生活の指導的な もらいながら、例えばその生活を実際にやって、で例えば心拍数とか、まあ、あとは血圧みたいなデータですかね、そういうのをなんかこう、まあ、完全ではないんですけど、このアプリを使ってる人が送ると実際にリワードをもらえる仕組みを作ったりしていて、まあ、データ集めるのにすごく努力しているような会社があったりします。でセンスリーって呼ばれているところなんですけど、これは、まあ、実際に医者っていうのが、まあ最終的なところ患者と実際に会わないと診断結果出さないみたいな形ではなくて、まあ、左側が医者で右側が患者なんですけど、真ん中になんかこう人が立ってて、まあ、これセンスリーのアプリなんですけど、アプリが毎日、まあ、その患者というかですね、普通に生きてる人たちの、まあ、アプリ上でその iPad 上で話しかけてきて、日常的なアンケートを取っていくわけですね。で日常的なアンケートをじゃあ医者に渡していくみたいな、そしたらなんか日常的なアンケートの結果、医者が、あ、この人は見た方がいいとか、まあ、そういうのを判断すると、医者からなんかこうアポイントをくれたりするみたいな、そういう仕組みを作ったりしています。で、AI キュアと呼ばれているものは、これすごく大事って言われたんですけど、僕はちょっとピンとこないんですけど、薬っていうのはあまり僕常用はしてないんで、薬を常用している患者が適切なケアを受けるために薬の適切なタイミングを表示するってアプリを作ってたりします。この AI キュアがやってるのは、なんかスマートフォンにアプリを入れていって、でその人が特定の時間に薬を飲む時間になったらアラートしていって、そしたらその人がカメラを持ってその人の顔と薬を同時に映すまで、なんかアプリが終了しないというか途中の段階、なんかまだ終わってないぞみたいなことをやってくるわけですね。でこれ何が重要かというと、実際2016年に論文が出てて、クリニカルトライアルズに関しては、その何ですかね、まあ習慣的な飲み方がちゃんとできているかどうかが、とてもその常用している薬に対しては効果があるということで、まあ、それをその、なんていうんですかね、ちょっと厳しいなとは僕は思うんですけど、まあ、モニタリングするような仕組みとかを作ったりしているわけですね。でこの時にも当然なんかこう、まあ、その心拍みたいにその日常的なデータを一緒に、まあ、登録したりするというふうな仕組みを作ったりしています。でこれ結構有名なんですよ、バビロンヘルスって呼ばれているもので、直接会社自体が医者を雇ってます。でそしてモニタリングとカウンセリングも両方できるような仕組みがあって、かつこれ結構衝撃的なんですけど、まあ結構数年前なのかな、もともとカルテとかのデータって医者が持つみたいな、権利上の関係って言ったらカルテのデータって医者が持つみたいになってたんですけど、それはなんか患者側が公開していいかしていちゃいけないかみたいな、結構判断できるみたいな、なんかこう基準が少しずつ移り変わったりはしてるんですよね。まあそれ全部のデータじゃないんですけど、でそれでこのなんか医者とのカウンセリングの時に、まあ、バビロンと呼ばれているサイトに対して、まあ、自分の心拍とかそういうデータとかもそのバビロン自体にデータベースとして置いておけるし、まあ、実際にモニタリングでカウンセリングを受けたりすることができるサービスを、まあ、この会社は医者をそのまま雇ってですか作っていると。で、まあ、なんかこっちはボットらしいんですけど、
まあ、でなんか結局のところバリオンがやってることは、まあ、ヘルスデータって呼ばれてるものをずっとコンテニアスに、まあ、集めていって、でそのデータを解析していって、まあ、実は医者側にもそのデータを取ってきた連続的な傾向から、この人そろそろちゃんと直接見た方がいいんじゃないとか、そういうのを実は解析して表示したりしてると。だからこの会社は単にその医者と患者をつないでるだけじゃなくて、その間にあるデータを解析していって医者に対して特定の患者を見た方がいいみたいな表示をしたりしてるっていう風な感じです。でいくつかヘルスケアの企業を見ていって分かるのは、すごいなんか人を助けるようなサービスをやってるように裏付けてはいるんですけど、その裏付けに必ずやってるのは連続したデータを獲得する意欲がすごい感じられるんですね。要するにデータ欲しいからそういったいろんな取り組みをしてるっていうことになるんです。で、医療のサービスに関して、まあ、ちょっとこれ、まあ、僕はあくまでエンジニア的な目線ですけど、機械学習って呼ばれてるものが入り込む隙をもっと広げていくって考えていったら、単に医療データをその場その場で病院から買い取って集めるとかそういう仕組みだけじゃなくて、自分たちが系列的なデータを取るっていう、まあ、習慣をベンチャーが、まあ、作ってるっていうのが結構感じられるなっていうところで、この系列データってすごい宝の山なんですよね。実際のその医者が、まあ、こういう病気だって診断したその前にどういうことがあったかみたいなことを系列的に取ってたとすれば、それはもう新しい病気の兆候とかが分かったりするかもしれないし、とても宝の山に等しいわけです。で今までってのはそういう意味では医者が見た見ないみたいな時の医療データしかないんでヘルスデータって呼ばれてたんですけど、ここからヘルスデータではなくて、まあ、向こうでのその2016年のなんかワイヤードのヘルスとか、まあ、会議があったりしたんですけど、その時にはなんかヘルスダイアログにダイアログっていうのに変わると。だから健康はなんかデータではなくて健康の日記に変わるって言われたりしてます。で病気を未然に知る試みとしては、まあ、そういう意味ではもうその系列データが重要っていうのはよく分かってるらしくて、まあ、例えば上の方だとフィジカルアクティビティをずっと計測することでなんか体の異常が分かったりするとか、そういう論文が出たりとか、まあ、こっちはちょっと DNA 系なんで僕は読んでてもさっぱり分かんないこともあったんですけど、結局 DNA データっていうのを継続的に取っていくみたいな仕組みを作ることで、まあ、がんを早期発見するみたいな。だから診断されてる前になんかがんの傾向とかが分かるっていう風な仕組みができてくると、まあ、もっと医療って呼ばれているものはなんか早期発見すれば助かる可能性も高いっていうのが結構あったりするわけだから、これから進化するだろうなと思っています。で、まあ、ヘルスケアの何もライフサイエンスも含めてあんまり関係ない僕がなんでこんな話をしてるんだろうというと、機械学習に対して実はちょっとそれなりにメッセージを送りたくて、プログラマーで今あるデータどうしようかって考えることが常に頭の中にありがちなんですよね。まあ、データがないとできない、データがあるからできるとかってよく言われるんですけど、なんか今データがない、データがあるっていうのを固執しがちなんですけど、もう少しアピールしてほしいのは、なんかどちらかというとこういうデータがあればできる、こういうデータが欲しいっていうものに対して、まあ、もっとそれを実現しようって思わないのかなみたいなところがちょっとあったりしていて、まあ、だからこのデータがあればもっと面白いことができるのにと思ったら、そのデータを集めるための仕組みをもっと作ろうみたいな、まあ、そういうのってあんまり気兼ねがないのかなみたいな気はしてるんですけど、なんかそういう仕組みを頑張って作ろうって思う人たちがもっと増えてきたらいいなと思ってます。医療データって今なんかいっぱいあるとは言われて絶対足んないんですよ。でなんかその連続的な系列データっていうのを、まあ、さっきのヘルスケアの企業いっぱい出てましたけど、いっぱい出てるものも全然なんか足りてないんですよ。まだ欠データとしては欠落してるし、まあ、このなんか医療のデータの取り方っていうのは、医療のデータを解析するじゃなくて医療のデータを取るっていうことに対してまだまだ宝の山があると僕は思ってるので、なんか、この機会なんかいろいろ皆さんもなんかこう医療データに関しての話っていうのが、まあ、いろいろ調べてもらえたらなと思ってます。僕はなんか、まあ、2週間ぐらい調べてるだけでもすごい面白い企業いっぱいあったし、まあ、いろんなことができると思ってるので、まあ、なんかぜひ、この後もカジュアルトークの発表とかでも構わないので、なんか勉強した成果とかを話していってくれる人が増えてきたらいいなと思ってます。以上です。どうもありがとうございました。